人参グラッセ完成しました。で、なんだろう、あんまりバターと水分乳化しなかったんですけど、まあ最初はこんな感じでいいと思います。でこれを冷まして明日食べてみたいと思います。以上、青森県産人参を使った人参グラッセでした。